皆さん、こんにちは。いつもご覧くださいましてありがとうございます。今回は、小野小町の後編として、和歌をランキング形式でご紹介します。ぜひ最後までご覧ください。第14位、変化シリーズ。まずは、小町の変化シリーズから一首ご紹介します。先に読んだのは、阿部清之という歌人さんです。つつめども、袖にたまらぬ白玉は、人を見ぬ目の涙なりけり。包もうとしても、袖にたまらずにこぼれてしまう白玉は、あなたに会えない悲しみから流す涙なのです。法事の際に、同席した阿部清之が、小町に歌を詠むのですが、法話に出てきた、法事の白玉を涙に例えたものだったので、小町は、愚かなるという、やはり法話に出てきた言葉を使って、ユーモアで返します。愚かなる涙ぞ袖に玉はなす。我は咳あえず、たぎつせなれば。袖に玉くらいなら、大したことはありませんね。私の場合、滝の瀬のように涙が押し寄せてきて、袖では咳止めることなどできませんから。小町の変化シリーズは、後でもう一首ご紹介します。第12位、13位、拒む女シリーズ。このシリーズの印象が、中編でご紹介した、かよい小町につながっていったと思われます。見る目なき、我が身を裏と、知らねばや、彼なで天の、明日行く来る。まるで、見る目の生えない裏だということを知らない天が、足がだるくなりながら、何度も通うようですね。海藻の見る目を、見る目とかけているので、私が会う気がないのを知らないで、あの人は一向に諦めないで来るのですね。という意味になります。先ほどの歌の続編かどうかはわかりませんが、もう一種、裏が出てくる歌があります。ついに小町は恨まれてしまったみたいで、恨みむ、を、恨みむ、にかけています。天の住む、里のしるべに、荒なくに、恨みむとのみ、人の言う恨む。私は、天の住む村里の案内人でもないのに、どうして人は、恨みましょうぞ、とばかり、私に言うのでしょう。第9位から第11位、移ろいシリーズ。移ろうとは、色あせたり、枯れたりといった、時の流れの中で変わっていくもののことで、小野小町の歌のシンボリックなテーマの一つとなっています。今はとて、我が身しぐれに振りぬれば、ことの葉さえに移ろいにけり。今はもう、しぐれが降ると色が変わる木々のように、二人の仲は終わって、我が身も涙に濡れて、過去の女となってしまったので、あなたのことの葉さえも前と変わってしまったのですね。この葉とことの葉をかけています。二人の関係性の変化を木々に例えた技巧的な歌となっています。色見えで、移ろうものは世の中の人の心の花にぞありける。花は色に見えて移ろいがわかるけれど、移ろいのわからないものは世の中の人の心に咲く恋心の花なのですね。前の歌と比べて、シンプルながらも共感を呼びそうな歌で、小町のイメージにぴったりです。秋風に、会う頼みこそ悲しけれ、我が身虚しくなりぬと思えば。秋風に吹かれた頼みこそ悲しいものですね。頼みを失った我が身が虚しくなってしまったことを思えば。頼みと頼みをかけて、我が身を合わせています。身と空という対比もあって技巧的です。第4位から第8位、夢シリーズ。夢もまた、小町の歌のシンボリックなテーマの一つです。たくさんあるのですが、どれも素晴らしいです。歌種に、恋しき人を見てしおり、夢ちょう者は頼み染めてき。何の期待もしていなかった歌種に、恋しい人が夢に出てきたので、その時から、夢という頼りないはずのものを、頼みに思うようになってしまいました。意図せめて、恋しき時は、無駄玉の、夜の衣を返してぞ着る。もう、耐えきれないほど恋しい時には、夜の衣を裏返して着るのです。寝る時にかける夜の衣を裏返しに着ると、思う人に夢で会えるという俗心を題材にしています。この歌には、夢という言葉は使われていないのに、夢の存在感がすごいです。うつつには、さもこそあらめ、夢にさえ、瞳を盛ると見るがわびしさ。現実では仕方がないとしても、夢でさえ、人目を気にして姿を現してくれないのは辛いことです。人目を気にするのが誰かで、
意味が変わってくる歌です。相手の場合だと強い不満となり、自分の場合だと夢でさえ人目を気にしてしまう自分がわびしいというように自身を嘆く悩ましい歌となります。限りなき思いのままに夜も込む夢路を際に人は咎めじ、果てしないあなたへの思いに導かれて暗い夜でもあなたの元へ来ましょう。夢で通うことまでも人は咎め立てしないでしょうから。この歌も男性目線で読んだ歌、夢の中で男性が残した歌という二つの見方ができます。夢路には足も休めず通えども、うつつに一目見仕事はあらず。夢の中では足も休めずにあなたの元へ通いますが、現実に一目見た時には叶いません。先ほどの歌よりも男性目線の歌としてはわかりやすいですね。いよいよ第3位です。六個性の一人、ふんやの安秀が三河に赴任が決まった時に、私の赴任先を見に行きませんかと小町を誘います。ふんやの安秀の歌がないのが残念ですが、このお誘いに対して小町は歌で返します。わびぬれば身を浮き草の根を耐えて、誘う水あらば稲むとぞ思う。寂しい思いをしていた辛いこの身は浮き草のようにふわふわとしていますので、誘う水があれば一緒に都を出て行こうと思います。なんと小町の返事はイエスです。でも実際には小町はついていかなかったので、お互いユーモアを交えた感じだったのかもしれません。後にこの歌は小野の小町の流浪イメージに大きく影響することになります。ちなみに浮きに浮きがかかっています。続きまして第2位です。小町の夢シリーズでは最も有名な歌です。思いつつ濡ればや人の見えつらむ夢と知りせばさめざらましを、あの人のことを恋しく思い続けながら寝てしまったので、あの人が現れたのでしょうか。夢だと知っていれば目覚めずにいたのに。所詮は自分一人の思い込みだから、現実に戻りたくはなかったという儚い心情が、シンプルに心に刺さる素敵な歌です。ちなみに、映画、君の名は、で、新海誠監督は、この小町の歌から、夢で出会う男女を発想されたのだそうです。こちらの動画で解説していますので、ぜひご覧ください。いよいよ第1位です。第1位は、やはりこの歌です。百人一首にも取られている有名な歌で、百人一首を代表する歌の一つとなっています。花の色は、移りにけりないたずらに、我が身世に降る眺めせしまに。花の色は移ろってしまった、ただいたずらに。この身が、世を過ごす長雨の中、物思いにふけっている間に、長雨と眺めがかかっていて、降るには雨が降ると時が減るという意味が重なっています。この歌は後に謡曲で、老女となった小町が昔を懐かしむイメージとなっていくのですが、個人的にはちょっと残念です。なぜならこの歌は、美女が花の色は移りにけりなと言って長雨を眺める構図の斬新さ、そして、移りにけりなや眺めせしまにの女性的な柔らかさが素晴らしすぎる歌だからです。いかがでしたでしょうか。この動画をご覧になって、小野の小町や和歌に興味を持っていただければ嬉しいです。このチャンネルでは、歴史伝統文化と、それに基づく日本人の精神性をご紹介しています。よろしかったらチャンネル登録をお願いします。最後までご視聴ありがとうございました。